んな、みんな。こうなんだ。だからサムネだけね、ちゃんとあったよね。撮らない、撮りましょう。パパッパッパッパンパパッパッパッパン。そうだよ、普通に食べるだけ。パパッパッパッパン、パパッパッ。オッケー、できちゃう。はいはい。よっ、サムネかすみのあれでいい、かすみの携帯でいい。はいよ。よし、じゃあ食べましょう。いただきます。いただきます。いただきます。これ、あ、そう、なんか、あ、そう、なんか、あの、分散させちゃったよ、うん、ありがとう。このドレッシングパッと大丈夫。うん、うん、パパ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 パ、うん、うん、これ何が入ってるんだろうかね、わかんないね。こっちは耳がチーズ。あ、そう、耳チーズです。食べたい。ぜひ食べて。なんか分厚いもんね。なんかそう、めっちゃ美味しい、大好きなの。私伸びるの。うん、なんか、うん、うん、うん、美味しいですか、野菜。うん、うん、何について話す。最近あった良かったこと。最近あった良かったことなんだろう。最近ことあった。でもは、は、うん、最近ガチで私いいことなくて。ガチでマジなくない、ついてないの。なんか最近本当悪いこと続きだったんですよ、いろいろ。けどそれと一緒でいいことがあったっていうのがあれば、はい、悪いことがはなんか出てきたからこそそれをいい方向に持ってこうと自分の中で頑張って、うん、だからいい方向に進んでると思う。いいやろ、すごい鍛錬してんだね。修行してんだ今。マジ修行よ。昨日 ね、やばいな自分と思ったのが、なんか家の下にトカゲがいたの。壁にね。トカゲ？トカゲがペトってこう、トカゲがへばりついてたの。取っていい？いいよ。で、へばりついてて、トカゲだと思って、そんなに気持ち悪いで終わらせるじゃん。うん、でもね、心病んでるのか知らないけど、50メートルぐらい先、あ、違う、50メートルするな。10メートルぐらい先に進んだのに、もう一回戻って、トカゲじーっと見て、写真ピッて撮った。見て。やばいよ。やばくない？ガチ気の病んでるなと思った、自分で。え、トカゲだと思って。ほら。え見せて。ほら、トカゲがいたの。でも私、それ待ち受けにし始めたら止めるよ、ね。やばいよね。多分、病んでるよね。え、マジ、これでも撮った時に、自分やばと思って。そう。待って。面白い。友達から。昨日、かすみちゃんのストーリーあげたら友達からこうやって来た。この人、今度付き合った商社マンがクズだったっていう TikTok 作っててリクエストしてとか言って。ド偏見でやってほしいって。やばい。待って、やばい。面白いね。なんか最近さ、みんなネタ提供者になってくれてるから、ありがとう。ネタ提供嬉しいよ。うん、全然、あの、どう？美味しくない？美味しいよね。あ、食べてね。めっちゃ美味しいの。私も同じやつ食べよう。ジェノベーゼだよね。うん。めっちゃ美味しい。ピザパ、あ、そう、それでなんだっけ、そう、トカゲちゃんがいたから撮ったんですけど、すごい病んでるなと思いました。たすみは大作家女だからね、今大作家、大作家だよね、今何大作家、あ、違う、折衷、あ、天衷、天衷札、それそれ、天衷札、あ、そういうこと、え、そうじゃないの、そういうことだ、うわ、あの、だからあんま気にも止めない方がいい、しょうがないんだ、しょうがないんだ、天衷札だもん。そう、なんか私去年せいやとあの占い行ったんですよ。
9月にね、9月ぐらいにね、そうだ行った。そしたら、あの来年のだから2022年の2月から3年間、2025年の2月までは結婚も起業とかもしないでください言われたね。なんかそういけないんだって、大きいことをやっちゃうと。うん、だからもう結婚できない。そう、なんか一番運気がね、うん、なんか停滞中なんだよね、うんうん、でも多分申し訳ないけど、あの起業も結婚するよ。そんなに負けないぐらい幸せになります。ピンチ札に負けない。そうだよ、いやそうだよ、確かに会社を作っちゃう気がするわ。確かに、うん、作るよ。3年でしょ、うん、作るよね、うちは絶対ね。絶対会社作るし結婚もするよ、うん、だからダメです、ドンマイです。逆に最近いいことあった？いいこと、うん、いいこと、あ、だから私のささやかな嬉しかったことあるわ、うん、あの飲み会に行ったじゃん、うんうん、飲み会に、うん、そう、それでもう一番最後に、うん、あの本当に遅い時間に来た子、うんうん、で、まあ、大学時代も喋ったけど、うん、そんなに別に遊びに行ったこととかもないみたいな男子なんだけど、うん、広告系のね、うん、会社にいる、うん、だからうちらのことを一番こう、なんだろう、仕事で、はいはいはい、見てるの、ね、としても目にするっていうかさ、うんうんうん、そう、だからなんかすごいいいなと思ったのが、別に私に対してめっちゃ言うとかじゃなくて、うん、なんか周りの人に対して、うん、いやなんか本当になんかセイナすごいと思うの、うんうん、なんか本当に俺これ LINE とか、うん、その他の SNS とか普通に見てても出てくるし、うん、なんか出てきたらすげえって思うみたいなのを言ってくれて、うんうんうん、でその後にやっぱなんか俺が次このなんかプロジェクトとかで提案するってなったら、うん、そう、俺がなんかセイナたちをなんか友達いますって起用したいなって思うもんね。めっちゃ嬉しいな。その、そうね、なんかなんていうの、こびるためじゃなくて、なんか本当に純粋にそう思って言ってくれてる感じがすごいしたの。それが嬉しくて、なんか嬉しいよね、本当に嬉しかった。なんかそのメディア系のお友達とかが、うん、仕事としていつかコラボできるように俺たちも頑張る、私たちも頑張るって言ってくれると、なんかいやこちら側もおおって感じだけど、でもなんかそうやってなんか思ってくれてるんだとかいうのが本当に嬉しい。本当にもうね、うん、うん、ありがたい、本当にエモいよ、うんうん、そんなこと言われるあれじゃなかったのに、うん、ね、本当嬉しいよね。半年前までね、ねえ、なればかすみちゃんたちが有名になればできることがねって言われたことがね、あったんですよ。マジでなんかインスタフォロワー100人ぐらいの時に、うん、かかし舞の前のね、同じアカウントなんだけど、うん、かかし舞という名前になる前の同じアカウントで、まあ、うちらがあるものをこうやりますってなった時に、これはかすみたちが有名になればできる、なんかこれはじゃないな、別になんかそのやりたいことすべてにおいて、かすみたちが有名になればできることのねって、まあ、ある友達が言われたんですよ、うん、すごいそれが、まあ、それはもちろんセイナにも共有したんだけど、もうすごいそれが刺さったんだよね。あの悲しかったとかじゃなくて、的確なんだよ本当にね。あの言葉があって、だから、まあ、頑張れてたっていうのもあるかもしれない、うん、ありがたいよね本当にね。うん、最近この話しかしてない。いやーでも本当にしみじみ思うよね、ありがたすぎて、うん、うん、おいしい。これ何？肉。うん、おいしい。なんか肉肉しいね、炭火焼き肉みたいな。うん、うん、おいしい。あったよなんかそういうの。こっち照り焼きチキン。うんうんうん。カルビ、これは？あ、カルビか。これは？ソーセージ。うん。うんうん。めっちゃちゃんと肉。うん。うん、肉肉しい。うん。うん。なんかこれについて考えるようになったとかある？25歳になって思うこと。25歳ってすっごいやっぱ中間だよね。うん、なんか大人と、うん、なんていうの、まだキャピキャピ20代と。うん、でもキャピキャピもしてないじゃん、うちは。うん、なんかでもダメだよ、弾けよって言われたんでしょ。
この話で、この間友達に、まあ、友達というかその時に初対面だった友達なんです、仕事でね、お仕事でちょっと初対面だった子がいたんですけど、まあ、同い年だったんですよ。でめちゃくちゃ可愛くて、まあすごい若いなって私思ってて、もともと初めましてした時に、でもそしたらまあ同い年って言われて、あどうもみたいな話をしてたのね、普通に。でまあ仕事関係だからっていうのもあって、全然敬語だったんです最初、うんうん、そうだからなのかなっていうのもあるけど、最後年あの同い年って分かった時にその子に言われたのが、かすみちゃんってなんでそんな落ち着いてんの、もっとキャピキャピしなきゃって言われたごめんなさいって思った。だからごめんなさいっていうか、なんかでも私キャピキャピしてたよね、うん、もともとね、うん、してた。だから本当に私を昔から知ってる人は落ち着いたねーっていう感じ。そうだよね、うん、マジで落ち着いたと思う、うん、だって家大好きじゃなかった、家大好きじゃなかったというか、基本毎日誰かと会ってたじゃん私って、うん、そうだから本当に今家にしかいないからさやばいよね。確かにそう、それで言うと変わったもん。だって2ヶ月先まで予定埋まってますってタイプだったじゃん、うん、ずっと言ってたじゃん、誰に誘われようがせいなにも2ヶ月先まで埋まってるみたいな、本当に埋まってたし、すごいね、やばくないこれ、うん、そんなことある、でもガチで埋まってた、うん、すごいな、うん、落ち着いたね。あと友達と全然その飲みに行ったりするのも好きなんだけど、全然今でもけど、そこに、そこに、費やす体力がなくなってしまったのかもしれない。あ、なるほどね。疲れちゃうようになっちゃった。ちゃんと。うんうんうん。私でも社会人1年目、2年目から相当落ち着いてるけど、1年目ぐらいまではキャピキャピしてたけど、大学生の時とか、まあ、大学経ってからなのかな、うん、全然結構研究室とかもさ、ちゃんとあったからさ、確かに。忙しいはずなのに、まあ、オールで普通に、授業行って、ちゃんと授業真面目に受けて、そこからまたオールして、みたいな。もうなんか、そんなのかって。パリピ真面目なパリピ。そう、真面目なパリピ。うん。そうかも。そう、真面目では真面目だよ。そうそうそう。うん。そこなんだよね。だけど、マジパリピなんだよね。うん。パリピだったのかもしれない。でも私そのさ、その飲み会一緒に行ったことを9月飲みに行くことになった。すごくない？やばい、お前を2人何なのこと、うん、やばくない？やばくないって何なの？土曜日聞きましたか皆さんやばいね。たまたまだと思うんだけど、うん、こういう関係、うんうん、なんかなんていうの、懐かしい人ともう一度みたいな、うんうん、シーズンゲーム始まってて、あるある、そういうのあるよね、うん、でもしかも飲むって言っても別に乾杯とかじゃないでしょ、別に普通にしっぽり飲むってなるでしょ、たしなみたいだけなんだけど、うんうん、でもその子はさ、その花の OL さんだからちょっと教えてもらおう、どうするの途中で、今からイケメン呼んでいいとか言われたらいいなって、ね、やばいやばいちょっとなんか市場調査したくなっちゃうでもその子の会社、うんうん、なんか社員、そうなんていうの、すっごいもう花形なの、うんうんうん、聞いてる感じ、うん、だからなんだけど、この会社にいる周りの人全員決めなの、羨ましいんですけど、そんな場所にいたことないんですけど、でなんか大学の話になって、うん、なんか大学入った時にさ、うん、イケメンっていないんだなって思わなかったみたいな、うん、まあでも言いたいことは分かる話になって、え、でも私結構学部とか学校イケメン多かった気がする。マジで？うん、わかんない。イケメン、私の中のイケメンが何かわかんないけど、でも私はだからイケメン多かったからこそ、イケメンは私は好きじゃないから、好かなかった。うん、と思ってる、勝手に。確かに、会社員やってた時は、そういうの楽しかったかもしれない。うん。別にその、異性として見てるわけじゃないけど、恋愛として見てるわけじゃないけど、いろんな人がいるから、すごい楽しかった。そうなんだよね、うん、お客さんがイケメン来た時はやばい、私サービス業だったから対お客さんだったんだけど、うんうん、なんかうわーイケメンだわ、うん、そういうのないもん今ね。しかもせいなに4年間ないじゃん、もう
ずっと。そうだよ。マジででもさ、出会いないよね。出会いはめっちゃあるよ。え？あ、とらわれないよ。そっかそっか、とらわれないからか。箱にね。うんうんうん。でも出会おうと思ったら出会えるって話でしょ。そうそうそう。出会いは転がってはいる。SNS とかやってるから。出会おう、出会いたいと思ってないから。それだと、なんか自分の意識によらないの。うん。自分が、ね、あのそういう場に出向かないとか、ね、交流しようとしなかったら、うん、それは何も、うん、起こんないって感じ、うん。だからそれで言うと、確かに、イケメン体制ないかもしれない。うん。もうちょっとイケメン。そういうのってどういう人にイケメンと思うの？でもイケメンって、バンコク共通かもしれないな。山田涼介さん？なんか、初めて出たの、その名前。山田涼介さん。山田涼介さんかっこいいと思うんですよ、私。うん、てか、かっこいいとか、ね、そう、整ってる、本当に。もうなんか、見るたびに、あらーって思うね。本当に思う。もうなんか、おばちゃん。かっこいい。綺麗だよね。綺麗。そう、綺麗。うん、もう彫刻みたい。本当なんか確かに、うん、でもやっぱ私は塩顔が好きだから、うん、塩顔はさ好きなタイプじゃん、うん、イケメンだからそれをイケメンと思うんだよやっぱ。あーなるほどね。私違うんだよそこが。あ、そうなの、うん、だけどまあイケメンもイケメン、うんうん、パンツイケメンとイケメンイケメンみたいな両方イケメン。なるほどね。かな。見せないタイプの人は何なの？イケメンではないってこと？いやいや、イケメンだ。私、でも、私の恋愛歴を見てればわかると思うけど、私って顔から入らないじゃん。ああ、まあまあ、そうだね。そう。で、直感とか性格で入る。直感食感食べた？あ、いいねー。滑らかな肌触り。やだ、そういう入り方しない。そう、私直感とか性格で入るから、本当に顔、この人かっこいいから好きになったって人が本当に一人もいないのね。マジでいないの。そう。タイプだから好きなんじゃなくて、好きだからタイプなの。はいはいはい。うん。まあ、西野カナさんの歌にもあるでしょ？好きだから何でもタイプに見えちゃうみたいな歌詞あった気がする。ちゃんと言ってそのまんま。引用してそれは。ダーリンだった気がする。なんかあったんだよな。あー。なんか、まあ、そんな歌詞があった気がする。ダーリン。そう。ちょっと、わかんないけど。懐かしい。そうだ。今すごい言語化してわかった。うん。じゃあ友達で逆にドタイプな人いる？いないよ、多分。いないよね。うん。付き合ってるもん、ドタイプだったら。確かに。ああ、そっか。そっか。でも、せやな、確かにさ、まあ、基本でもみんなそうだと思うけど、顔かっこいいから興味持つじゃん。うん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 。でも、割とそれみんな普通だと思うんだけど。うん。だから、ちゃんとさ、自分で、ほんとかっこいいって言って付き合うじゃん。タイプ。で、その後人も柄を知って、そうそうそう。好き。好き。そう。だから付き合っても、ほんとかっこいい顔。うん。絶対言ってるじゃん。素敵だなって思うんで。イケメンだから、ね、そう。自分の中で。そうそうそう。私さ、いや、全然かっこいいと思ってるんだけど、私が、マジで顔かっこいいわって言ったこと、見たことある。ああ、ないね。でしょ。なんか顔見てないんだよ。いや、見てないって言ったらなんだけど、うん。なんか、顔に執着してない。だからなのかな、なんか2週間ぐらい空けて彼氏に会うと、こんな顔してたんだってなるの。なんか絶対そのせいじゃないよ。絶対忘れてるだけ。でも言ったことあるよ、彼氏にも。なんか2週間空いたから顔忘れてたとか言ってたら、え？言うよね、よく。うん。私でしょ？うん。マジ言ってる。でも本当に忘れちゃうの。病気かな、これ。うん。でもせいなの顔忘れないよ。ほんと？うん。よかった。うん。でも、うん、じゃあアンチにこう気にしないために、うん、なんかどうするべきかみたいな、うんうん、もうやっぱずっと考えて、もう最近、うん、コメント読んでない。そう、あのね、やっぱなんて言うんだろう、見ない、コメントを見ない、悪いコメントを見ないためにさ、うん、いいコメントも取りこぼしてたりするわけじゃん、うんうんうん、それをになんかあんまり罪悪感を抱かない方がいいなと思ったの。なんか、ああ、なんか私この間まで思ってたのは、でもコンテンツに対しての意見とかがあるから、それは今後コンテンツを発信し続けるってなった時に勉強になるし、あの方向性を変えるのに絶対必要だと思うの。だからコメントを全く見ないのってダメだなって思ったの、うん、そう。だけどやっぱコメントを見るとさ、例えば容姿についてとかさ、なんかその なんだろう、言いたいことはわかるけど、なんかそこまで言うみたいなのあるじゃん。そうそう、多分
そう。なんか、どうすればいいの？まあ、なんか根本気なんか見なくてもいいんじゃないかなと思う。あ、何？うちらが？うん。いや、じゃあ根本さ、気になってるから見てんじゃないの？その人。ああ、そうそうそう。だから関心を持ってしまっているからもう、うん、どっちかというと好き。そうだよ。いや、なんか。っていうことにしようって。これは経験談だけど、うん、まあ、セナにも言ったことあるけど、ミスコン出てた時に、うん、本当に人間ってこうなんだなってすごい思ったことがあって、まあ私ナンバー5だったんですよ、ミスコンの番号がね。大学でのミスコン、うん、ナンバー5だったんですけど、まあナンバー5がどうだらどうだらみたいな。まあてかもちろんみんな言われるよ、ミスコン出るから。絶対言われるんじゃん、陰も悪いも、うん。で、まあ言われてて、でも明らかにこの人が言ってるって人が分かってた人がいたのよ。まあもちろんあのネット上でもさ、まあアカウント名とかでも全然分かるし、まあ普通に個人的知り合いの知り合いとかでいた人がいたんだけど、なんか私のこともよく悪く言ってたのね。うん。そう。で、でも結局。ネット上で？ネット上で。そう。でも結局、私が翌年にミスインター出て、はいはいはい、で、その後モデルをやって、こう、キラキラした世界に行きましたってなった時に、俺昔から応援してたよ。みたいなことを、まあ、言ってたんですよ。はい。ね、言ってきたの？あ、うん、言ってきた、私ね。で、私はでもそれを知ってるから、ね、彼は気づいてないから、私のことディスってたことを知られてるっていうの。だから、なんだこいつって思って。でも、そういうのってたくさんあったの。別にその人は個人が特定できただけの話だけど、ね、そう、別に SNS 上でいくらでもあったし、だって私がミスインターとか出てアンチしてる人いなくなった。同じ大学で。でも、その、インスタとかの人、フォロワーさんとかで。だから、こうやって人間って、まあ、しょうがないのかもしれないけど、確かに確かに。なんか、手のひら返したようになんかその人がちょっと有名になったりしたらこういうこと言ってくんだなと思って、まあざま見ろではないけど、そうスルーしてどんなになんか気づいてほしいんでしょ、その人たちも。そんなにディスっててもめちゃくちゃなんかどいつ見ても幸せそうっていうのが理想。でもちゃんと傷ついてるからね、本当に。そうなんだよね。あのね、アンチコメントする人たちに言いたい。まあいろんな YouTuber さんとかもちろん言ってるけど、インフルエンサーさんとかも、うん、あの人間だから私たちも。例えばライブ配信でディスコメントを書くとかは、うん、もうよりなんていうの、うん、悪質だと思うんだけど、うん、コメント欄って多分本当に掲示板みたいな感じだと思われてるじゃん、うん、し、まあ、ショートとかだったらこう流れてきて見たとか、うん、そうだからなんかうちらに言ってると思ってないんだろうなと思ったの、うん、本人たち、うんうん、本当にさやめてくれ。なんだ、外見のことをいじりすぎなんだよ君たちは。私の顔こと外見でいじりすぎなんだよ。本当にふざけんな。でもなんかちゃんみながさ、うんうん、のなんかドキュメンタリーっていうか、なんかインタビューみたいな、うん、見た時に、うん、たまたまなんか流れてきたんだけど、うん、なんか初めて曲を出した時に来たこう反応が、うん、その曲に対しての動向じゃなくて、うん、自分の見た目に対してのコメントがめっちゃ多かったみたいな。なんかそれでなんかそれが悔しくてみたいなことをなんかいろいろ言ってて、うん、なんかすんごい強そうにさ、うん、もう今すっごい夢じゃん、うん、もうこの人でさえなんか同じじゃん、うん、悩み事、うん、というか同じ事態に巻き込まれてるっていうかになってるから、うん、なんかこんなに気にすることでもないっていうか、うん、みんなそうなんだなと思って、うんうん、みんな言いたいだけよ。でもみんなすごい思ったけど、うん、人と違うのをみんなマジで怖いんだなって思った、うんうん、なんかすっごいさ、例えば私の耳とか、私がいいよ、自分の耳好きだったからいいけどさ、なんていうの、人と違うっていうことに対してめちゃくちゃ手術するわけだよ、みんな。うん、本当そう。なんか相当みんな人と違うところに敏感。うん。うん。なんだろう、やっぱ一人がこれを言ったらそれに賛同する。まあそれってでも。本当に日常生活である話だけど、それなみたいな感じでみんな乗っかっていくのが、やっぱみんな同じ意見じゃないと言えないんだな。そう、世界の縮図を見てるね、うん、コメント欄で、うん、だからインスタまださ、私とかはインスタは平和だから、うんうんうん、でもこれもさ、インスタもアンチだらけみたいになったらさ、確かにどうしようって思った。無理。
コメント非表示にすればいい。何も見れなくなったら、うん、アンチ DM 来ない？大丈夫？まだ来てない、アンチ DM、うん、おかしいな。なんでやろ。でもそれまだ好きってことよ。私はだからそこまで執着されてないんじゃない。そんな言わない、いらない。私ね、わかんない、あのみんな同じような感じ。嬉しい、綺麗です、歯が白いです。交換しませんか。そうそう、交換しませんか。マジウケる。なんだっけ、一回でいいからデート行ってください。うん、決める、うん、そのパターン。はいはい、これね、はい、B ね、今回 C ねみたいな、うん、ね、嬉しいですけどね、めちゃめちゃめちゃ嬉しいよ。けどやっぱり DM とかもそれこそ時間割いてるわけじゃん、うん、多分 YouTube のコメントよりも割いてるじゃん、うん、だからもう来る人って、飛んで、ね、そうそう、来る人ってみんな好きなんだ絶対。いつもありがとう。うんうん、アンチのことをみんな、みんな乗り越えよう。やばい、キラキラキラ言わせた、忘れてた。うちは何なんだろうね。挨拶忘れてた、ね、うん、また最後にやる。のほほんの動画は終わりたいと思います。うちらいつも2人でいるときこんな感じだよね。うん、そうだね、そうだね。だから動画撮るときは正直、はい、動画撮りますっていう感じかもしれない。そうだね、うん、こんなんだよね、うん、そうね。あとまあめっちゃ反応したくなるさ。質問箱の回答とかは、そうそう、それがあるから盛り上がっちゃう。そうそうそう、素ではあるけど、あれも全然、ただなんか何にもないときはこんな感じです。ゆるいピザパカイも好きだよと。あ、もうこれ閉めちゃダメじゃん、閉めちゃダメなんだ。いくよ、せーの、キラキラキラ、恋愛姉さん、かかし前のかすみとせんなでーす。お願いしますじゃないんだ、はい、いやいや、さっきの、こんなゆるいトークしてる私たちも好きだよと思ってくれた方はグッドボタンとチャンネル登録をお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。Good night.